ティム、背中塗ってくれる？もちろん塗るよ。やる気満々。あ、やばい。あ、どうしよう。ごめん。ダメ。え？大丈夫？髪についてない？ついてる。ティム、あ、背中塗ってくれる？あ、ちょっとだけ待ってね。いいわ。お願い。よし。ああ、上手ね。得意なんだ。その夏は苦悩の夏だった。テニスをするときはジェイを誘った。僕がうまく見えるように。僕が間違ってた。何すんだよ。しまった。シャーロットがうますぎてボロ負けだった。ダメだな、ティーム。どうしてもシャーロットに目がいって気が散って仕方なかった。普段通りにできるわけがない。何一つうまくいかないまま、ある日突然手遅れと分かった。そういえばシャーロットとは最後のランチだ。うそー。君のおかげでこの夏は楽しく過ごせたよ。ほんと、お世話になりました。ほんとよ、楽しかった。そうだな、デズモンド。なんだって？シャーロットがいてくれて楽しかった。シャーロット誰だ？いやね、シャーロットよ、隣にいる。ああ、そうだったね。どうも。そうだ、シャーロット、どうぞよろしく。ティムも楽しかったろ、シャーロットがいてくれて。ああ。8月も終わるな。シャーロットを紹介したわよね、私。ああ、きちんと紹介してたよ。でしょ、そうよね。シャーロット。あら、あの、今日は最後の夜だろ。聞きたいことが。ああ、そう。何なの？あ、ちょっと待って。まさか告白とかじゃないよね？告白？え？キットカットに言われたのよ。あなたに告白されたら私のことはお姉さんだと思ってちょうだいって答えた方がいいって。受け入れちゃダメって。あ、でも私の勘違い、もしかして帰る前にテニスのコツを教えてってことだったりして。いや、告白の方だ。あ、そう。それは嬉しいけど、最後の夜にやっと言うなんて男らしくないかも。告白するならもっと前に部屋に来てくれないとね。そうなんだ。最後の夜はまずい？絶対にないわね。なんだか付け足しみたいで気分悪いもの。告白しても絶対成功しない。